ただきます。やだよ。4しゃあない。
火が強すぎる。いい感じ。ちょっと周り焦げちゃったけどいい感じです。なにあんたのじゃないよ、わしのだよ。レン君、いただきます。うん。何やだよ。ダメ。おいしい。レン君も食べたいの？ダメ。おいしい。もっと火が落ち着くまで待てばよかったんですけど、せっかちなもんで。ねえレンご飯にしよう。